横には不倫をしてしまった相手のね恋人である深田恭子さんがいて、横には低粛な妻を演じた木村多江さんがいて、この二人に挟まれて、地獄絵図ですよねこれ本来ならば撮影中は幸いにもこうやって3人で揃うことがなかったので気が楽でしたけど、日本一不倫の似合う男といったらやっぱり岸谷五郎なんでしょうね。いかにも不倫をしそうな男よりはやっぱり誠実で、そういう男がやっぱりこう深みにはまっていくっていうのが多分いいんだと思います。五郎さんが辛い辛いってずっと言ってるんですよ。なんか俺は辛いとか言ってるから、もう監督と二人で北総園でもっと辛くなれチクチクみたいな結構そういうやり取りをしてましたね。ご自身が考える不倫感っていうのはどういうものかっていうのをちょっと聞きたいんですけども、体験があれば体験なんでもいいんですけども体験はありませんが、まあ地獄なんでしょうね。不倫というのはこう、まだこう結婚に夢を持ちたいので、このお話だったりとか監督の話を聞いてるとすごく寂しい気持ちになってきてそうですね、身近には起こってほしくない出来事ですね。京子ちゃんがものすごい魅力的だったんですよね。でしかも誘い方が絶対断れないような誘い方をするので、もうそれはしょうがないよいいよみたいな、ちょっとそう思っちゃうような説得力が京子ちゃんにあったので、これ一概にねされてみたけど、まあ優しかったのねってこう最終的に許してしまえるような、こうそういうとこもあったですね。セカンドバージンは不倫をされる奥さんの役で、はい、今回は、不倫をしてしまうその女性の役なんですけれども、はい、そのどちらの方がいいかなとか、どちらの方が大変かなというふうに思われますか。本当にどちらの考え方をしても、本当に結婚ってそういうものなのかなとか割とその自分もちょっと不信感がこう連続してそういう役だったので、どちら側から見てもやっぱり不倫っていうのは悲しい結末しか生まれないのかなっていうふうに思うんですよね。どちらも悲しいですね。このシナリオを作っている時に非常にそういうものに経験豊富なプロデューサーがいまして、いろいろそのシナリオに非常に反映させていただいたんですけど、やっぱり女性っていうのはこう結婚して何年間か一緒にいるとその匂いというものに非常に敏感だと、だから何気なく帰ってきても匂いというものはどっかにやっぱりついてるんですね。皆さんに不倫はこの映画の中だけでお楽しみいただけたらと思います。